괜찮아? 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 意味は大丈夫なのという意味になります。 너 진짜 나한테 왜 그러냐? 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 君マジで私になんでそうなの？なんでいつもそうするの？という意味になります。はい、クロニャの原型はクロッタ、クロッタがクロニャになっています。 나 좀 내버려 두라 그랬잖아. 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 意味は私を放っておいてって言ったじゃん。ね、放っておいてって言ったじゃんって意味になります。ここのネボリョトゥダが放っておくという意味です。ネボリョトゥダ、放っておく、ネボリョトゥダ。そこに後ろにラコクレツァナが後ろについていますが、このコが縮約されています。それでも通じます。はい。本当は、ラコクレツァナで、何々、して何々しなさいって言ったじゃんというフレーズのセットになります。で、このクレッツァーの代わりにヘッツァナでも大丈夫です。なので、ラゴクレッツァナでもいいし、ラゴヘッツァナでも大丈夫です。どちらも同じ意味になります。では、この、ラゴクレッツァナを使った例文をいくつか紹介いたします。なんで1時間も遅れたの？今日は絶対遅刻しないでって言ったじゃん。왜 1시간이나 늦었어? 오늘은 절대로 지각하지 말라고 그랬잖아. 왜 1시간이나 늦었어? 오늘은 절대로 지각하지 말라고 그랬잖아. これは、賞味期限が短いので早く食べなさいって言ったじゃん. 이건 유효 기간이 짧으니까 빨리 먹으라고 그랬잖아. 이건 유효 기간이 짧으니까 빨리 먹으라고 그랬잖아. それは誰にも言わないでって言ったじゃん. 그건 아무한테도 말하지 말라고 그랬잖아. 그건 아무한테도 말하지 말라고 그랬잖아. 今回の試験は合格するのが難しいから一生懸命勉強しなさいって言ったじゃん. 이번 시험은 합격하기가 어려우니까 열심히 공부하라고 그랬잖아. 이번 시험은 합격하기가 어려우니까 열심히 공부하라고 그랬잖아. 君は辛いものが食べれないからこれは食べないでって言ったじゃん. 넌 매운 건 못 먹으니까 이건 먹지 말라고 했잖아. 넌 매운 건 못 먹으니까 이건 먹지 말라고 했잖아. 아, 이 사람도 친구랑 같이 공부를 해서 이렇게 됐구나. 아, 이 사람도 친구랑 같이 공부를 해서 이렇게 됐구나. 아, 이 사람도 친구랑 같이 공부를 해서 이렇게 됐구나. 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 意味はこの人も友達と一緒に勉強してこのようになったんだ。なったのね。という意味になります。はい、ここで今日のポイントは語尾のトゥエックナです。このトゥエックナはもともとトゥエオックナの縮約形です。もともとはテオックナ、トゥエオックナが縮んでトゥエックナになっています。このトゥエックナのクーナなんですが、何々なんだ、何々なのね、何々だね、何々だなというそういう意味の訳になります。なのでここではこのようになったんだね、なったんだというふうに訳をしています。では例文を紹介いたします。この本がそんなに人気があるんだね。이 책이 그렇게 인기가 많구나. 이 책이 그렇게 인기가 많구나. このお店思ったより食べ物が美味しいんだね。
이 가게 생각보다 음식이 맛있구나. 이 가게 생각보다 음식이 맛있구나. この映画がこんなに感動的だとは知らなかったな. 이 영화가 이렇게 감동적인 줄 몰랐구나. 이 영화가 이렇게 감동적인 줄 몰랐구나. この問題は思ったより難しいんだな. 先生に聞いてみなきゃ. 이 문제는 생각보다 어렵구나. 선생님한테 물어봐야지. 이 문제는 생각보다 어렵구나. 선생님한테 물어봐야지. 君もこれが好きなんだね. 너도 이걸 좋아하는구나. 너도 이걸 좋아하는구나. 내가 이런 말까지 안 하려고 했는데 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 意味は私がこういうことまで言わないでおこうと思ったんだけどという意味になります。ここの語尾の안 하려고 했는데ね、何々しないでおこうと思ったんだけど何々しないでおこうと思うの안 하려고 하다, 안 하려고 하다よく使われています。では例文を紹介いたします。今日夜食を食べないでおこうと思ったんだけどラーメンが食べたくて我慢できない。 오늘 야식 안 먹으려고 했는데 라면이 먹고 싶어서 못 참겠다. 오늘 야식 안 먹으려고 했는데 라면이 먹고 싶어서 못 참겠다. 行かないでおこうと思ったんだけど友達が何度も行こうと言うから行きました. 안 가려고 했는데 친구가 자꾸 가자고 해서 갔어요. 안 가려고 했는데 친구가 자꾸 가자고 해서 갔어요. 君のことを考えないでおこうと思ったんだけど何度も思い出す. 너 생각 안 하려고 했는데 자꾸만 생각나. 너 생각 안 하려고 했는데 자꾸만 생각나. 後悔しないでおこうと思ったんだけど子犬たちがとっても可愛くてアップしました. 공개 안 하려고 했는데 강아지들이 너무 귀여워서 올렸어요. 공개 안 하려고 했는데 강아지들이 너무 귀여워서 올렸어요. ため息をつかないでおこうと努力したんだけどため息をつかないようにしようと努力したんだけど癖になったのか何度も出てくる何度もつく. 한숨 안 쉬려고 노력했는데 습관이 됐는지 자꾸 나와. 한숨 안 쉬려고 노력했는데 습관이 됐는지 자꾸 나와. 뭔데? 내가 봤을 때 응. 너 멍청이야. 뭔데? 내가 봤을 때 응. 너 멍청이야. 뭔데? 내가 봤을 때 응. 너 멍청이야. 내가 봤을 때 너 멍청이야. 내가 봤을 때 너 멍청이야. 내가 봤을 때 너 멍청이야. 意味は私があなたを見たとき君はバカだよ。アホだよと話しています。はい、この멍청이という単語なんですがアホとかバカとか愚かな人っていう意味を持っています。バボと同じ類義語だと思ってください。 뇌를 깨워준대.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  意味は脳を覚ましてくれるってと話しています。ここの語尾に注目してください。깨워주다、覚ましてくれるの後ろにニンてがついてますよね。はい、これは何々だって何々するってという、誰かから聞いた話を伝える言い方になります。これがですね、動詞と形容詞と名詞によって後ろにつけるつけ方が若干変わるんですよ。なのでそこをぜひ覚えていただきたいんですね。まず今みたいな動詞の場合はパチムがなければニウンであればヌンでをつけましょう。形容詞の時は形容詞の原型のままそのままでをつけます。
名詞の時はかなり変わってて、れかいれかをつけます。パチムが、なければれをつけて、あればいれをつけましょう。では例文を紹介いたします。傘を必ず持ってって、夜雨が降るって。우산 꼭 가져가. 저녁에 비가 온대. 우산 꼭 가져가. 저녁에 비가 온대. 来週、両親が日本にいらっしゃるって。一緒に空港にお迎え行こう。다음 주에 부모님께서 일본에 오신대. 같이 공항에 마중 나가자. 다음 주에 부모님께서 일본에 오신대. 같이 공항에 마중 나가자. 今週の土曜日にユミの誕生日だって。サプライズの誕生日パーティー準備しない？ 이번 주 토요일이 유미 생일이래. 깜짝 생일 파티 준비 안 할래? 이번 주 토요일이 유미 생일이래. 깜짝 생일 파티 준비 안 할래? 週末すっごく寒いって。暖かくして暖かく着て出かけてね。 주말에 많이 춥대. 따뜻하게 입고 나가. 주말에 많이 춥대. 따뜻하게 입고 나가. 녹차가 体にいいって。一日いっぱい飲まなきゃ。 녹차가 몸에 좋대. 하루에 한 잔 마셔야겠다. 녹차가 몸에 좋대. 하루에 한 잔 마셔야겠다. 어디서 시험에 나올지 모르잖아. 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 意味はどこから試験に出てくるかわからないじゃんと話しています。このわからないじゃんのモルダの後ろについてるじゃな、何々じゃん、何々じゃないっていう言い方ですよね。これを使った例文を紹介いたします。私が言ったじゃん、忘れた？ 내가 말했잖아, 잊어버렸어? 내가 말했잖아, 잊어버렸어? 天気もいいし家にいるともったいないじゃん。外出しよう。 날씨도 좋은데 집에 있으면 아깝잖아. 외출하자. 날씨도 좋은데 집에 있으면 아깝잖아. 외출하자. なんで遅れるのかな。電話してみよう。何かあったかもしれないじゃん。왜 늦지? 전화해보자. 무슨 일이 생긴 거일 수도 있잖아. 왜 늦지? 전화해보자. 무슨 일이 생긴 거일 수도 있잖아. 가만히 있어봐. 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 意味はじっとしてて、動かないでじっとしててという意味になります。で、このじっとしててという意味、ここのセリフではそういう意味なんですけれども、もう溜まってってという意味としても使われています。そしてですね、もう一つ、例えば何か思い出せない時に、待って待って、あの人の名前なんだっけ？待って待って、待って待ってってよく言いませんか？そのニュアンスの時も、かまにそば、待って待って、かまにそば、かまにそば、かまにそば、思い出せない時にそういう風なニュアンスとしても使えますので、この3つのねニュアンスを覚えておいてください。じっとしている、動かないでじっとしているというニュアンスと、あとはこう溜まっていると、何か思い出せなかった時にちょっと待ってなんだっけっていう、かまにそばっていうニュアンス、この3つの意味として使われていますので覚えておいてください。はい。で、かまに行ったはかまに行ったでも大丈夫です。類義語として一緒に覚えておいてください。では、例文を紹介いたします。これ以上溜まっていられないです。더 이상 가만히 있을 수가 없어요. 더 이상 가만히 있을 수가 없어요. 더 이상 가만히 있을 수가 없어요. ただじゃ置かないからね。가만히 있지 않을 거야. 가만히 있지 않을 거야. 가만히 있지 않을 거야. 待って、その人の名前なんだったっけな。가만히 있어봐. 그 사람 이름이 뭐였더라? 가만히 있어봐. 그 사람 이름이 뭐였더라?
君はこのことと関係ないから黙ってて. 넌 이 일이랑 상관없으니까 가만히 있어. 넌 이 일이랑 상관없으니까 가만히 있어. 넌 이 일이랑 상관없으니까 가만히 있어. とっても暑いので黙っててもじっとしてても汗が流れます. 너무 더워서 가만히 있어도 땀이 흘러요. 너무 더워서 가만히 있어도 땀이 흘러요. 참고 있어. 그러니까 나도 너무 힘든데 잘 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 참고 있어. 그러니까 意味は私もとても辛いんだけどうまくよく我慢しているよだからっていうふうに話しています。はい、ここの힘든데 힘들다, 辛い、大変だ、辛いという힘들다の後ろについてるニウンでに注目してください。これは付け方は動詞なのか形容詞なのか名詞なのかによって付け方が変わっていきます。まず、形容詞の時はニウンかんでをつけます。動詞と存在詞はるんでをつけます。名詞はんでをつければ大丈夫です。意味としては2つの意味として使われていて、何々のでですので何々からという理由を表す意味として使われてて、もう一つが何々か何々けれども何々けどという意味として使われています。なのでこの2つの意味として使われるということに気をつけてください。では例文を紹介いたします。天気がいいから散歩行こうか。날씨가 좋은데 산책할까? 날씨가 좋은데 산책할까?喉が渇いたから冷たいビール一杯飲もう. 목마른데 시원한 맥주 한잔 하자. 목마른데 시원한 맥주 한잔 하자. 우에노 공원에 하나미 이끈다께도 이쇼니行く? 우에노 공원에 벚꽃놀이 가는데 같이 갈래? 우에노 공원에 벚꽃놀이 가는데 같이 갈래? 退屈なので映画見よっか. 심심한데 영화 볼까? 심심한데 영화 볼까? 勉強してたけど停電になりました. 공부하고 있는데 정전이 됐어요. 공부하고 있는데 정전이 됐어요. 가오가 아카이게도 오사케 논다? 얼굴이 빨간데 술 마셨어? 얼굴이 빨간데 술 마셨어? 地下鉄よりタクシーが早いんだけど、何を乗りましょうか? 지하철보다 택시가 빠른데 뭘 탈래요? 지하철보다 택시가 빠른데 뭘 탈래요? 寒いので中に入ってきてください. 추운데 안에 들어오세요. 추운데 안에 들어오세요. 暑いからクーラーつけましょうか? 더운데 에어컨 켤까요? 더운데 에어컨 켤까요? お腹空いたから何か作りましょうか? 배고픈데 뭐 만들어 드릴까요? 배고픈데 뭐 만들어 드릴까요? 간 줄 알았지. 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 意味は行ったと思ったでしょ。帰ったと思ったでしょ。という意味になります。はい。この가다行く、帰るの、意味の後ろについてる니은 줄 알다, 은 줄 알다. 받침어로なしでどちらかをつけてください。これ何々したかと思う。何々したと思うという意味になります。これもですね、付け方としては、今はこの가다は動詞なので、니은、または、줄 알다をつければいいんですが、例えば名詞だったら、인줄 알다をつける形になります。では例文を紹介いたします。今日が誕生日だと思ってたよ。오늘이 너 생일인 줄 알았어. 오늘이 너 생일인 줄 알았어. 君が怒ってると思ってたよ. 네가 화난 줄 알았어. 네가 화난 줄 알았어.
韓国語がとってもうまいので韓国の人なのかと思ったよ. 한국말을 너무 잘해서 한국 사람인 줄 알았어. 한국말을 너무 잘해서 한국 사람인 줄 알았어. 連絡がないので試験に落ちたのかと思ったよ. 연락이 없어서 시험에 떨어진 줄 알았어. 연락이 없어서 시험에 떨어진 줄 알았어. 静かだからもう眠ったのかと思ったよ. 조용해서 벌써 잠든 줄 알았어. 조용해서 벌써 잠든 줄 알았어. 部屋の掃除を全部終わらせたかと思ったよ. 방 청소를 다 끝낸 줄 알았어. 방 청소를 다 끝낸 줄 알았어. 가서 뭐 마실까? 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 意味は行って何か飲もうか、どこかに行って何か飲もうかと、相手の意向を、確認、聞いています。はい、このマシルか、マシダ、飲む、マシダの後ろに語尾についているリルかに注目してください。パチムがないときはリルがあるときはウかをつけて作ります。何々しようかと相手の意向、気持ちを聞く言い方になります。では例文を紹介いたします。喉が渇いたので一杯飲もうか。목마른데 한잔 할까? 목마른데 한잔 할까? 疲れたからちょっと休んでしようか。피곤한데 잠깐 쉬고 할까? 피곤한데 잠깐 쉬고 할까? 明日時間があるので一緒に쇼핑しようか. 내일 시간 있는데 같이 쇼핑할까? 내일 시간 있는데 같이 쇼핑할까? 昼ご飯を一緒に食べたいので12時に会おうか. 점심 같이 먹고 싶은데 12시에 만날까? 점심 같이 먹고 싶은데 12시에 만날까? これよくわからないから先生に聞いてみようか. 이거 잘 모르겠는데 선생님한테 물어볼까? 이거 잘 모르겠는데 선생님한테 물어볼까? 心配だから電話してみようか. 걱정되니까 전화해볼까? 걱정되니까 전화해볼까? 도서관에 一緒に勉強しようか. 도서관에서 같이 공부할까? 도서관에서 같이 공부할까? 한국어 시행의 각고문を貸してあげようか. 한국어 시험 과거 문제집 빌려줄까? 한국어 시험 과거 문제집 빌려줄까? 私が代わりにしようか? 내가 대신해 줄까? 내가 대신해 줄까? 가서 뭐 마실까? 本日のレッスンが良かったなと思う皆様、ぜひいいね押してください。そしてチャンネル登録もよろしくお願いいたします。次回もお楽しみに。안녕。